こんばんは。今週のトトの購入をしようと思います。で、先週ですね、買った分があるんですけど、外れてました。で、見ないです。もう外れてるんでですね、もうこれ、当選をクリックして、検索したらすぐわかるんで、もう去年から当たってないです。最後に当たったのが去年の11月の4日?もうその前8月なんで、もうずーっと当たってないですね。なんで、ちょっともうトト買っていこうと思います。これがですね、去年の開幕戦、ですかね。大体同じ時期にあった、ここ書いてますね。販売終了が25日で、結果が 2月26日、去年ですね。の分の J リーグの、まあ、トトの結果がこんな感じになってますね。これを参考にして、今年の分を少し買ってみました。もう開幕戦ってはっきり言ってわかんないんで、まあ、これを大体参考にして買ってみました。機能をもとに、今年の予想すると、まあ、要は、去年の開幕戦に勝ったチームは、まあ、今年も勝つっていう風に予想するんですね。で、引き分けたチームは、ま、引き分けると。もう、予想でも何でもないんですけど、まあ、開幕戦はわかんないんですよね。僕、サッカーあんまり得意じゃなくて、まあ、野球の方がどっちかっていうと、ちょっとは詳しいんですけど、サッカーは選手の入れ替わりが激しいんで、わかんないし、特に開幕戦は、どのチームが調子がいいかちょっとわかんないんですよ。だいたい5試合ぐらいやってくれないと、わかんないですね。どのチームが強いとか弱いとか。なんで、とりあえず去年のデータをそのまま開幕戦に当てはめたらこんな感じになりました。で、これだとまだ完全じゃないんで、これさっきのに、あとそのチームの相性ですね。をこう入れると、例えばその、浦和レッズだと FC 東京に負けてないんですよね。一昨年ぐらいからずっと負けてないんですね。ホームもアウェーも。だと、じゃあ、レッツの方にチェック入れると。こういう風にですね。ちょっと金額上がってきますけど、まあ、それで見て、ちょっとこう修正すると。いう風にそれで補正して、補正っていうか、まあ、さっきの相性ですね。を入れたらこんな感じになりました。まあ、だいたい3200円で収まった感じですね。まあ、予想ができるんで、まあ、これでもし、当たった場合はこんな感じになると。475万6046円から、まあ、8200万。まあ、一等がですね、まあ、仮に当たればなります。なかなか難しいですけど、まあ、これで今週は買おうかなと。あとビッグもちょっと買おうと思ってます。今回はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。